じゃあ次にこの横木の固定を紹介する前に、先ほど挿入したドライブセンター、主軸の中のテーパーに挿入してます。これの外し方だけ簡単に、旋盤基本的にどれにも市販されているものにはこういう月棒、ノックアウトバーと呼ばれるものが付属しています。でこのノックアウトバーを使って主軸の反対側の穴から、これ貫通穴が通ってますので、挿入したらドライブセンターを右手でしっかり支えた状態で叩きます。これで抜けます。基本的にこの主軸のテーパー穴に装着して使うものは同じ外し方です。いろんな道具がありますけども、基本的に同じ外し方、後ろから叩いていくと、その時は必ず支えたものですね。はい、では横木の固定に移りたいと思います。横木の固定方法なんですが、まず一番一般的なのはこのフェイスプレートと呼ばれるものを使用しています。このフェイスプレートも、基本的には市販の旋盤1台に必ず1枚ですね、ついてます。でこれ材料にネジ止めをしてビスで打ち込んで固定をします。ビスで固定した状態で主軸にねじ込んで使用します。でこの時ちょっと注意しないといけないのは、材料の面が、しっかり出ていないとフェイスプレートが、斜めに転んだ状態でついてしまったりすることもあるので、あまりラフな状態のものはある程度面を整えてから使用した方がいいかなと思います。あとはこの直径に合わせた、フォスナービット、座繰り用の大型のドリルビットを使用して座繰りを入れて、そこにポコッとはめてしまうっていうのが一つの手かなと思います。はい、ともう一つがこういったチャックと呼ばれるものですね。これギア駆動でこの鉄の爪が閉じたり開いたりすることで材料を、締め込んだりとか、あと締め込む方向で、あとは開く方向にも固定できる非常に便利な道具で、旋盤をウッドターニングをされるんであれば、一つは必要になるかなと思う道具です。先ほど横木の固定の方法をお伝えしましたが、補足としてこのテールストック、新押し台に装着した回転センターを外す方法、先ほどドライブセンターの外し方、主軸に挿入したものはノックアウトバーで後ろから叩いて外すとお伝えしましたけれども、新押し台に装着した回転センターはこのハンドルを縮む方向に、この軸が収納される方向に引っ張っていくことで、あるところでポロッと抜けます。というのは、この中でこう棒が待ち構えているような構造になっているわけですね。でこれがこう引っ張られていって近づいて、であるところでこの内部の、エジェクト機能に引っかかってポロッと外れるわけですね。たまに叩いて外そうとする方いらっしゃいますけども、おすすめしません。なんでかっていうと、この内部の回転機能を直接叩いてしまうことがあるんですね。でこれを続けると回転部分が傷んだり最悪外れたりっていうことが起きたりしますので、新押し台の場合は新押し台に備わっているエジェクト機能を使って回転センターを外してください。